私は見返りを求めないで、ただ相手の幸せを願います。私は相手に感謝されなくても、相手に与え続けます。私は自分を愛で満たすことで他人を愛することができるようになるということを知っています。私は自分を愛すことで自分の中に愛を蓄積しています。私は自分一人では抱えきれなくなった愛を他人に与えます。私は自己犠牲は愛ではないということを知っています。私は自己犠牲をすればするほど自分の愛がすり減っていくということを知っています。私は自分で自分を愛で満たすことができるから見返りを求めない愛を注ぐことができます。私は自分を愛で十分に満たしてから余った分を他人にお裾分けします。私は自分を徹底的に愛すことが他人の幸せにつながるということを知っています。私はこれからも堂々と自分を大切にし、自分一人では抱えきれないぐらいの愛を生み出していきます。